こんにちは、こんばんは。 EA トレーダーをしながら増えた資金で金や株などを運用しセミリタイアしています、ウタと申します。本日は AI 搭載自動売買システム POS2.0 の10月16日の結果を発表していきます。私が運用している元本は2万ドルです。日本円にすると本日の換算で298万円、結果は77ドル、かける149円換算なので11,473円が利益でした。日利でプラス 0.38% という結果となりました。10月に入ってからの利益表はこんな感じ。最高に安定してますね。もう今年も終盤に差し掛かってまいりました。私もそうですし、この自動売買を取り入れてくださっているユーザーの皆さんはしっかりと資産を増やせているので私も嬉しいです。まだ参加されていない方もこの辺で本腰を入れて資産を増やしていきましょう。ちなみに7月、8月、9月とこんな感じの結果を積み重ねています。約3ヶ月間で 53% も出していますね。成果報酬差し引き後も 26.5% 残る計算です。すごくないですか。100万円の運用なら3ヶ月で 26.5 万円、1000万円の運用なら265万円がしっかりと取れているということです。参加されている皆様おめでとうございます。ここで目をつけるべきポイントはギャンブル性がなく、いかに長く収益を上げ続けられるかです。すべて無料で提供されている家や爆益型の家が魅力的に見えてしまう方も多いのですが、一つ考えてみてほしいのです。なぜ無料なのかと。一時的に爆益が出たとしても来月再来月とマイナスになったんじゃ何の意味もありません。私たちが提供する POS2.0 や ZE1.5 は使用条件として月末に成果報酬 50% をいただいていますが、もちろん勝てないと成果報酬が発生しませんので、開発チームにも利益が出ません。まさにウィンウィンの仕組みになっているのです。 POS2.0 や ZE1.5 がなぜ長らく愛されているのかというと、約3年半という長い歳月において破綻実績がないという一番根底の部分がしっかりとしているからです。もちろん相場ものに絶対はありませんが、どうせやるなら長く続けられる自動売買の方がいいと思いませんか。私は参加してくださっている皆様が笑顔になってくれていつも幸せです。ぜひ私と安心安全に運用していきましょう。オンソラソバテイエイソワカ、オンソラソバテイエイソワカ、オンソラソバテイエイソワカ。今日は弁財天様の真言で締めくくります。私と皆様全員が豊かでありますよう祈りを込めて、ジェイスシティの歌でした。また明日ね。こんにちは、霊夢だよ。マリサだぜ。さて今回は一度も破綻実績がなく最強に安定していて最強に利益を出してくれる何から何まで最強の EA について解説していくぜ。準備はいいか。いいとも。3年間無敗で稼ぎ続けたタフな EA GE1.5 クラシック降臨。トレーダーとして、EA 開発者として、豊富な経験と実績を誇る EA 開発のエキスパートチームが5年の歳月に及ぶ研究を経て完成させた、どんな相場でもタフに稼ぎ続ける究極の EA。それが、GE1.5 クラシック、です。開発期間5年、検証期間3年強、人工知能搭載、驚異の高耐久力 EA。GE1.5 のコンセプト。今月も来月も利益が得られること、安心して放置できること、富裕層を含め、多くの投資家が EA に望むこととは、今月は赤字だったが数年後にトータルで黒字ではなく、今月も来月も勝ち続けることです。しかし、目先の勝率にこだわると全損、すなわち資金が全て飛んでしまうリスクが高まります。全損を許さず、短期間でも長期間でも継続的に高いパフォーマンスを生み出す、矛盾すると言ってよい。この難題をどうやってクリアすればよいか。この課題を克服するため、我々は研究と開発に5年の歳月をかけました。
その結果生まれた究極の EA こそが GE1.5 クラシックなのです。 GE1.5 クラシック開発にあたりチームがもう一つこだわったことは安心して放置できることです。本来自動売買システムとは投資家がチャート画面に貼り付いてトレードできないから利用するものではないでしょうか。ところが世に出回っている多くの EA は間もなく市場発表だからご討議だから FRB が利上げをとうとう様々な経済イベントのたびに可動可否の判断を投資家へ強いているのが現状です。投資家が EA に求めている本来の機能を果たしているとは言えません。EA を利用する投資家が可動可否に悩むことなく EA に安心して資金を託せること、どんな相場状況でも資金が溶ける心配がほとんどない高耐久な EA を作ることをもう一つのミッションとして掲げ、その検証には3年以上の年数をかけました。しかもその期間は世界的なコロナ蔓延により不透明感が増した20年以降の相場環境においてです。この激動の相場環境の中、GE1.5 クラシックは一度も停止することなく、最大ドローダウン 26% で難なく乗り切り、着実に利益を積み重ねていったのです。論より証拠。第三者による厳しい検証を受けたバックテストの結果はこちらです。EA 選択でお悩みではありませんか？ EA を試しに利用してみたが、あっという間に資金が飛んでしまった。経済イベントの度に EA 停止が必要で、おちおち旅行にも行けない。採用でうまくいかなかったから EA を選んだのに、成果が出ない。そんな EA 利用者の悩みを克服するために開発されたシステム、EA 選択で悩むのはもうやめませんか？高耐久 EA である GE1.5 クラシックを通じ、さらなる資産形成と人生の勝利を手にしてください。ポイント、GE1.5 クラシックの4つの強み、人工知能搭載により、荒れ相場や急変相場にも強い。GE1.5 クラシックは、なぜ乱高下する荒れ相場でも資金が溶けることなく、ノンストップで稼働できたのか？トレードロジックについては、投資家保護の観点から公開できませんが、大きな原動力を一つお教えしますと人工知能、AI 搭載が挙げられます。AI はリアルタイムで相場状況を分析し、それに応じてロット数や難品追撃の可否、さらにはその幅までも的確に判断してトレードの指令を出します。この AI による変幻自在なトレードが、あれ、相場を乗り越える大きな原動力となっているのです。相場に応じた柔軟な難品トレードにより、利益を最大化。難品を行う EA が破綻する最大の理由は、相場環境を無視、トレードルールだけで機械的に難品を重ねてしまうことにあります。これでは安心して、EA にトレードの判断などは委ねられません。GE1.5 クラシックは、難品による追撃トレードを行うことを基本ルールにしていますが、相場状況次第で難品は行わず、早期撤退による損切り判断を行う場合もあります。AI によるこうした的確な判断が、負けても浅い傷で済み、後期には追撃して利幅を稼げる大きな強みとなっているのです。人間による運用判断が不要なため、成績が安定しやすい。GE1.5 クラシックは、EA 運用者による稼働の判断の可否を求めません。一つ目の理由はすでにお伝えした通り、AI による相場分析と柔軟なトレード判断により、荒れ相場でも難なく乗り切るため、運用者側の判断を求めないことですが、もう一つ理由があります。それは、GE1.5 クラシックの投資に参加される投資家の口座と、マスター口座で運用されている GE1.5 クラシックの口座を紐付けることで、マスター口座の運用成績がそのまま口座に反映される仕組みになっているためです。ミラートレードのような方式と言えますが、この方式により投資家の方々は完全放置で運用を任せることができます。毎月の価値と長期的な資産運用の両方が狙える GE1.5 クラシックの収益上の魅力と言えるのが、毎月の価値と長期的な資産形成の両方を狙えることです。長期運用できる有料 EA は年間トータルでは勝てるものの、月ベースでは負ける場合が生じるのは当然と言っても過言ではありません。短期的な価値にこだわれば勝率が上がる代わりに運用リスクも高まるからです。
ところが GE1.5 クラシックは長年にわたる検証と AI の実力により長期的に資産を増やす月ベースでも勝つのにと追いかけることが可能になっているのです。勝率などは保証するものではありません。期待利得は驚異の15兆。 GE1.5 のトレード概要とスペック。ロジック、非公開、期待利得、15.18、平均月利、単利、10%、最大ドローダウン、26.51%。FBS 証券会社について、高耐久な EA、GE1.5 クラシックのご利用を希望される投資家のお客様は、ご自身で VPS や MT4 などをご用意いただく必要はありません。FBS 証券会社にて口座を開き、簡単な所定の手続きを行っていただくだけでご利用いただくことが可能になります。FBS 証券会社の主な特徴についてご紹介しておきましょう。FBS 証券会社の特徴。2009年設立14年以上に及ぶ国際マーケットでの運営実績。キプロス、ベリーズでのダブルライセンスを保有。全世界拠点国数は150カ国以上。利用トレーダー数2300万人以上。レバレッジは世界トップクラスの3000倍。 FBS 証券会社利用のトレーダー年間利益額は5億ドル。利用トレーダーの半数以上が初回入金額を8倍から10倍へと拡大に成功。ベスト国際 FX ブローカー賞など70を超える受賞歴を保有。日本語サポートあり、チャットメール、送金手数料は FBS が負担、口座維持手数料なし、完全信託保全採用の強固で安全な資産管理。GE1.5 クラシック専用取引口座の開設方法や、口座の紐付け方について、FBS の口座開設を行っていただいた後、GE1.5 をご利用いただけるよう、開設口座の紐付け手続きを行っていただく必要があります。具体的な手続き方法はこちらのサポート公式 LINE にて案内とサポートを行っております。ご不明な点があれば遠慮なく、公式 LINE よりお尋ねください。こちら。GE1.5 クラシック、口座募集要項、期間限定、最低運用期間、1ヶ月以上、最低予入金額、3000米ドル、最大予入金額、2万米ドル、参加料及び口座手数料、なし、目標利益率分配目論み、月間単利 10%、年利 120% 程度を目標、保証するものではありません。トレード報酬を除いた目標利益率となります。目標期待利得、15ポイント以上を目標、保証するものではありません。トレード成功報酬料、利益発生時のトレードに限り利益額の 50%、報酬の支払い方法、スティクペイもしくはビトワレットへご送金いただく方式となっております。所定期間内に報酬をお支払いいただけない場合、運用を停止させていただきますので、何卒ご注意ください。参加資格、国籍不問、FBS 証券会社で東方指定 URL より開設を行い、最低予入金額以上の金額をご入金いただくこと、FBS 証券会社の規約を遵守していただくこと、本システムは一切の利益保証を行わないことにご同意いただくこと、FBS 証券会社の口座開設サポート、日本語チャットサービス、口座と EA の紐付けサポート、サポート公式 LINE のチャットにて対応。どうだ、素晴らしい自動売買システムだろ。うん、めっちゃすごい。うたちゃんの EA 検証チャンネル、ゼウス、シティで毎日の利益発表をしているらしいぞ。知ってる、あれ見てから私もトレード始めたのよ。みんなで一緒に GE1.5 を始めよう。